数学専攻の、照井明先生にお話をいただきます、よろしくお願いします。はい、それでは数学特別講義の第2回ということで、担当します数学専攻の照井です。よろしくお願いします。で、まず皆さんご入学おめでとうございます。これって言ったところで、実はなんかちょっとこの文字がちょっと変だなという感じなんですけれども、実はこの人はですね、皆さん授業が始まって今日でちょうど1週間になると思いますが、もしかして、筑波大学への留学がご入学あったというような人はいますでしょうか。今のところいないようで、ちょっと安心しました。で、一応今日は初めに、僕、ゲームのゲートホールからさせていただきますけれども、実は僕もこの筑波大学の出身です。で、1991年といいますから、多分皆さんが生まれる頃だと思うんですけれども、でその頃に、ちょうど、この部屋で、入試を受けまして、筑波大学の自然学部に入学しました。で、この大学というのはちょっと面白いところで、最初こう先生と学生だった人たちがですね、何年かするとこう同僚として働くケースが、よくあります。で、実は僕は前回購入されたこの本の世話人の相山先生が、2年生の時に集合入門の練習でお世話になりまして、それから来週購入される三河先生が、1年生の時に微積分練習でお世話になりました。ですので、今日これをこの話を聞いている皆さんの中からももしかすると将来僕と同僚として働く人が出るかもしれません。で、大学院と、人によってはこういろいろ大学を変えて勉強したりとか仕事をしたりという人も大勢いますけれども、僕の場合たまたま運やご縁がありまして、その大学院と、それから今ですね、教員としてずっと筑波で、仕事させていただいております。今僕の専門は白松にも紹介がありましたけれども、その計算機数学というので、計算代数、数式処理といったテーマで研究をしております。で、今日はそういう僕のその専門の話をしてもいいんですけれども、それよりも前にですね、皆さんのもっと身近なその暮らしの中で接している情報をもたらすコンピューターの技術ですとか、その基盤となる数学を聞くのと、あともう一つはその身近な暮らしの中で、皆さんがよく使っているコンピューターの技術と、その基盤となる数学の話をしたいと思います。で、具体的なテーマとしては、意味もなく理科が光らせてしまいましたけれども、一つは気象予報、もう一つは暗号の話をしたいと思います。で、1週間皆さんだいぶお疲れでしょうから、しかも次は多分フレッシュマンセミナーだと思いますので、リラックスして聞いていただいて結構ですので、あとはその今も襲ってくるかもしれませんが、そのレポートを書ける程度にこう休んでください。で、最初に、今日の気象予報の話からいきたいと思います。で、気象予報は皆さん日々接していると思いますけれども、この私たちの暮らしに欠かせない情報の一つであるということは皆さんもよくご存知と思います。言ってみればそのお弁当屋さんからロケットまでのということを書いてますけれども、例えばお弁当屋さんですと、その天候によってその売れ行きが変わってくることもあるでしょうから、そうすると天気予報というのはもうそのお弁当を作る量を決める重要な情報になるんですね。あとロケットといいますのは、最近ですと中田光一さんが国際宇宙ステーションに滞在という明るい話題もある一方で、その他の国がですね、ロケットと称するものをこう飛ばしてこうなんか問題になったんですけれども、ロケットを打ち上げる際にもやはり気象条件というのは非常にこう重要ですから、そういう意味でもその気象予報は、重要な状況であると
で、こっちのところは、昔ですと、その旅行館の経験と勘が、非常に大きな頼り、ほとんど唯一の頼りでした。でこれは、あの旅行館の最終的に旅行するのは今でも変わりませんけれども、現在ではそのコンピューターっていうのが、その旅行館を助ける、それから武器として大活躍しています。で、その、気象予報でそのコンピューターが活躍する場というのが、この数値予報と呼ばれるものです。で、この数値予報というのは、どういうことかというと、ここにありますけれども、大気の状態変化を数値的に表して、その将来の状態を予測する天気予報の手法というものです。で、この図は実は、気象庁のホームページからお借りしてきたんですが、まあ、非常にその、この辺の話をよく書いていたので、お借りできないんですけれども、皆さんお分かりのように、まあ、僕も気象は素人なんですが、まあ、今まで勉強してきた範囲のことを言いますと、そのまず地球の自転によってその大気に流れが生じるわけです。それからあと、まあ、太陽から その熱や赤外線も、紫外線の放射によって、まあ、例えばその海の水が蒸発するとか、水蒸気になって上空に上る。で上空は気温が低いですから、再び水滴になって、雲ができると雨が降る。もしくは風が起こったりして、まあ、台風が起こったりで。そういう感じでそのエネルギーがこう循環しているわけです。で話は変わるんですけれども、そのスポーツドリンクで、ファイト一発というコマーシャルがありますが、昔からそのコマーシャルで、タウリン 1000mg の配合があったというところがですね、最近聞いてるなんかエナジーサイクルに作用するリポビタン D という、ちょっと正直に言ってしまいましたけど、まずそのエナジーサイクルというか、このエネルギーの循環なわけですね。で、まあ、なかなかうまい言葉を選んだもんだなと思いますが、まあ、このようにして、その、気象の動きというのはこのエネルギーの循環によって起こってを引き起こしていると言えるわけです。でそこで、この数値予報というのは、まあ、このまず観測データですね、その今の時点で その世界各地での気温や気圧や降水量なんていうものを測定して、でそこから、今度はこのエネルギーの循環に関する、法則をですね、こう数式でこう記述していくわけです。でそれを数値的に問題を解くということで、その予想天気図を作ったり、それからまあ何時間後の気圧ですとか気温風速なんかを予測したりしていく。で、この数値予報の歴史なんですけど、意外に調べてみたら意外に古くて、大体もう100年近く前に遡ります。で最初によく知られているのは、1922年にイギリスのリチャードソンという人が初めての数値予報を行ったんですけれども、これはその我々からすれば非常に想像でするんですが、彼は手計算で挑みました。で残念ながら、これは失敗だったんですけれども、その後そのリチャードソンがこのようなことを書いています。6万4000人の計算員が巨大なホールに集まり、指揮者の下で整然と計算を行えば、実際の天候の変化と同程度の速さで予報が行えるだろうと。でまあ、こういう困難な時代、しかも彼失敗したにもかかわらず、その100年後の現在を予測するような、こういう壮大なその構想を描いたという点では非常にすごいなと僕も思いました。で、実はそのリチャードソンがですね、この時成功できなかったには大きく2つの原因があります。で1つはこう、皆さんよく分かるように、その計算の時ですね、コンピューターがなかった。で、必要な量の計算が必要な時間でできなかったというのがあります。でもう一つは、観測技術がこの時代まだ未発達だったということがあります。この数値予報を行うには、その、まあ、予報を行う範囲でなるべく多くの点で、できれば全ての点ですね、その正確な気象データというのが必要になるんですけれども、当時はそういう多くの場所で観測をするような手段というのはなかなか確立されていませんでした。ですので、この問題が解決されるにはもう少しこう時代が進歩する必要が、もう待つことが必要でした。で、それが大きく解決に動いたのは1930年代から40年代です。で、この頃はそのラジオドーフィーっていうのはですね、
まあ、要は風船に小気球をぶら下げてふーっと上へ飛ばすと、で高層のその大気の状態を観測するという技術というのを、あとはレーダー、これは皆さんよく知っていると思いますが、こういった電子機器の技術が発達しました。そして、1940年代になってその電子計算機、まあ、コンピューターがの、まあ、作法が作られるようになりました。そして1950年には、まあ、これは戦争が起きてすぐですけれども、そのマイニアックと呼ばれるコンピューターがあります。でコンピューターの歴史を語るときに、その必ず論争になるのが、その世界初のコンピューターはどれでしょうという話で、いやこれだろう、いや違うこっちだっていうふうに必ず論争が起きるんですが、このエニアックというのは、そういう論争が起こるときに必ずその世界初のコンピューターの一つに数の候補に上がってくる機械です。でその一応まあ論争があるので最初期と書いておきましたけれども、この、コンピューターエニアックを使って、そのアメリカでその最初の数値予報に成功しました。でこの時はその20、まあ、ある時点での気象データが与えられて、24時間後の状態を予想するのにちょうど24時間かかったということですから、だから先ほどそう出たリチャードさんの夢がようやく実現されたと言えると思います。でそしてその最初の数値予報の成功からわずか5年後にはアメリカでその国の仕事として数値予報業務が始まり、アメリカから遅れること4年ですね、日本でも気象庁で数値予報業務が始まりました。で最初の頃はその日本の気象庁の予報業務なんかは、最初の頃はその予報官に見向きもされず、なかなか苦労の連続だったということですけれども、まあ、それからそれもない努力で、その今では数値予報はその気象予報の中でなくてはならない技術の一つになっている。で、その数値予報をどう行うかなんですけれども、実は実際の数値予報の、まあ、かなり複雑でして、非常に難しい。で、まあ、ちょっとこの授業で時間の範囲を超えていますので、まあ、今日はこのちょっと優しい例題を用いて、まあ、全く同じように解くというわけではないんですけれども、まあ、その例題に触れていただければというふうに思います。で、今日はこういう問題をちょっと考えてみたいと思います。板に熱を加えた時の温度分布を求めるというもので、まあ、こういう、まあ、四角い板があります。その板の、まあ、境界というのはこの隅の四辺ですね、四角の四辺と、それから下から熱を加えるという状況を考えます。まあ、例えばそのバーベキューなんかを持ってもらえればいいんじゃないかと思いますけれども、でその時その熱成功状態に達する時の板の温度分布を求めようという問題です。熱成功状態というのは何かというと、まあ、最初その例えば冷たい鉄板があってその熱を加え始めると、まあ、だんだん鉄板が熱せられて熱くなってきますけれども、例えばその下の火がですね、まあ、一定の熱量を供給しているならば、ある時点で鉄板の温度というのはこう一定に保たれるはずです。皆さんお分かりだと思います。でそれこれはどういう状態になっているかというと、この鉄板の中でこう熱が出たり鉄板の中を行き来してはいるんですけれども、そのどこの点を取ってもその出ていく熱の量と入っていく熱の量が等しいので、見かけ上その温度変化がないようになります。こういう状態をこの熱成功と言います。でこの熱成功の状態に関する時の、板の温度分布っていうのは、例えばこの板をですね、この XY 座標でこう板の場所を表した時に、その例えばこの地点での温度は何度、この地点での温度は何度というのは関数になるわけですから、それを、まあ、流という関数と置いて、これを、まあ、XY 地点 XY の板の温度という関数にしてこれを求めようというのです。で今回この問題を解くときに、次の条件をつけることにします。まず一つ、境界の温度分布は一定、これはどういうことかというと、まあ、この境界四角形なんですけれども、この四角形の境界の部分では、例えば、この辺は、まあ、0度に保っているとか、この辺は100度に保っているとか、もしくは、この辺の中で温度変化があってもいいんですけれども、例えば、この地点は0度で、だんだんこう
線形に大きくなっていて、この頂点では50度というふうに、そういう感じでこう、まあ、変わっていってもいいんですけれども、この温度の、この境界の温度の設定は常に一定に保っておく。ちょっと作為的ですが、そういう設定をしておきます。でそれとあともう一つは、その下から加える熱の量は一定と。これはですから、まあ、例えば、まあ、バーベキューとかで下からこう火を起こすときに、まあ、それぞれの地点でその、まあ、これだけの熱量を加えるというのを最初に決めておくということです。で、この問題を解くにあたって、まあ熱力学というのがありまして、この熱力学の力を、熱力学の知識を使ってまず問題を作るわけなんですけれども、今回使うのはフーリエの基本則と呼ばれるものでして、このフーリエという人も数学者なんですけれども、実は数学者でこの物理に貢献した人はたくさんいて、で、フーリエの基本則とは次のようなものです。今この鉄板は先ほどの鉄板とはまた違うものと考えてください。厚さが D で、幅がデルタ X、それから高さがデルタ Y という、まあ、板です。そして今、この面 D というのはここですね、この、D の面で、温度がこちらの A の面よりも高いと。こっちの方がそのデルタ U だと温度が高いという状況を考えます。でそうしますと、皆さん常識的には、温度、熱っていうのはその温度が高い方から低い方に伝わるだろう。要は、熱い方は冷めて、冷たい方は温まるだろうと、考えられると思います。では、この時ですね、この、まあ、B から A へ伝わる熱量はいくつか。私、今回はその A から B に伝わる方向を精度として考えることにします。でそうしますと、このフーリエの基本則によりますと、この A から B へ伝わる熱量 5Q というのは、こういう式で表されるというふうに言われます。で、この意味をちょっと説明しますと、このデルタ Y というのが出てきて、これは、板の高さですね。だからこの高さっていうか、その伝わる幅が広ければ広いほど、熱はたくさん伝わるということが言えます。それから、こちらにその分子にデルタ U というのがありますけれども、これは何を言っているかというと、これは温度の差でしたから、温度差が大きいほど熱はたくさん伝わるということを言っています。一方で、ここで分子にデルタ、分母にデルタ X が来ていますが、これは何を言っているかというと、その B と A の距離が遠くなればなるほど、伝わる熱は小さくなる。まあ、常識的にそんな感じかなという気もすると思います。あと、D は板の厚さですから、板は厚い方が熱はより多くする。最後にこの K というんですが、この K というのは熱伝導率と呼ばれるもので、これは物質の性質によって決まる比例定数です。というわけで、その熱量 Q というのはこういう形で表される。で、このデルタ X を、まあ、だんだんゼロに縮めていって、極限を取ると、こういう式になりまして、で実は皆さんまだ積分ではやっていませんけれども、ここに変微分というのが出てきます。でこれはその温度ですね、この板の上の温度 の, その地点 A に向けるこの X 方向、横方向の変化の割合を表していますが、これを温度勾配と呼びます。でさらに、今のこの熱がですね、この時間デルタ t の間にこうちょびっと伝わる熱量をデルタ q としますと、まあ、この先ほどの右辺にデルタ t を足せた値ということになります。で以上がこのフーリエの基本則で、まあ、これを使ってその問題を作る、問題の式を作るということにします。で今度は今の話をその元の板の上で考えます。今ですね、この先ほどの板がこういう形になっていると思ってください。そして、板の下辺に、X 軸、それから左側の辺に Y 軸を取っています。で、そこに今、その板の地点ですね、地点 XY と、それから、X からデルタ X だけ Y
動いた点、それから前から出た点、前だけ動いた点で、こういうその長方形を作りまして、この真ん中の長方形の領域で熱の入りが合計どのぐらいになるかということを計算します。で、この熱、この領域の熱の入りの合計というのは、どうやって計算されるかというと、この境界ですね、この紙面の、紙面でのその熱の出入り、ここですね、Δ Q1、こっちは Δ Q2、下は Δ Q3 で上が Δ Q4 と、熱の出入りの和になるということで、計算をしていきます。で、それぞれの、その、資源での熱の出入りというのをその先ほどのフリーでの基本則で計算すると、まあ、そういう形になります。まあ、今日はあの時間がありませんので、まあ、とりあえず今はこんなもんかという雰囲気だけ味わってもらって、後で必要な人はゆっくり式を行ってください。で、最後にその熱の E の合計を、加えていきます。デルタ Q1、デルタ Q2、デルタ Q3、デルタ Q4。ただし、先ほど見たように、この熱の出る方向と入る方向が違う、向きが逆になっている点がありますので、そこは、あと、方向を合わせると。で、そうしますと、こういう形の、この式になります。あ、ちょっとこれも、あ、こんなもんかという雰囲気だけで、見ておいてください。で、一方で、その、また別の話なんですけれども、その入る熱量と温度の上昇率、時間での温度の上昇率との関係というのが、固有式で表されています。温度の上昇率、時間に関する上昇率を、まあ、こういう変理ですね、DU、DT という変理で表していますと、まあ、このような式で表されております。まあ、これも、まあ、今日はこういうもんかで結構です。でそれ以上の関係式を書きますと、こういう式が、方程式が出てきまして、で、ここでその、まあ、微分の定義のように、このデルタ X とデルタ Y を0に近づけていって、極限を取ります。そうすると、この右辺の部分に、この変微分が現れてきます。ここまでです。で、さらに、ここに K というのがありました。K というのは熱伝導率です。熱伝導率というのは、まあ、物質が同じであれば一定だと思っていいので、この熱伝導率を K と一定とすると、この K が結構入れて、右辺がですね、このような、温度 の, この場所 X における2回流分と Y における2回流分、Y に関する2回流分の、和に表されます。ということで、結果として、その E 段の温度分布というのは、その次の微分方程式を満たすことが分かります。まず熱抵抗状態の場合、これは熱の出入りが同じ量、熱の出入りが出る量と入る量が同じですから、見かけ上温度の時間変化はありません。そこで右辺は0になります。でこういう方程式をラプラス方程式と呼びます。でラプラスも数学者で、こういう物理でも大きな業績を残しています。であとは、大分から、まあ、熱量が与えられる場合、これは先ほど言ったようにそのバーベキューに下から熱する場合のような状況を想像してもらえばいいと思いますけれども、こういう場合はその下から加える熱 F という関数が上に出てきまして、これをポアソンの方程式と呼びますが、このポアソンもやはり数学者で物理でも大きな業績を残しております。で以上の形のこういう微分方程式のことを楕円型全微分方程式と呼びます。まあ、名前は今日はどれもいいです。で、さらにもう一つ、そのこの問題を含めた境界条件を考える必要があります。境界条件は何かというと、先ほどですね、その問題を設定したときに、その板の外周での温度分布は一定ですという仮定をつけましたけれども、その板の外周で、どのようにその温度分布を与えるかで、最終的に板の全体の温度分布が決まるというものです。で、これを、まあ、板の座標、板の境界の座標ですね、板の境界の座標を見合わせて、G という関数と。で、このように、
その境界条件ですね、板の境界での温度分布 G という関数を与えて、この点微分方程式を解く問題を、楕円型点微分方程式の境界値問題と言います。まあ、これも今日は名前は特にいいです。まあ、こういう感じで解くと思っています。で、ここからがその本番なんですけれども、この点微分方程式を数値解放で解こうと。数値解放というのは、本来ならば、この何らかの形で UXY イコール何度かんとかっていう関数を求めたいんですけれども、実際の問題ではそれを解くということが非常に困難な場合がたくさんあります。ですので、今からお見せする数値解放という方法で、解くということはよく行われています。で、ここではじゃあ、問題の復習ですけれども、まず板の温度分布 UXY を求めましょう。で、特別方程式は板の内部で、まあ、先ほどのポアソン方程式を満たす。これを解きましょうと思いますね。で、熱伝導率は今は簡単のために1というふうに置きます。それから、この F なんですけれども、これは先ほどもちょっと触れましたが、外部から与える熱量。だから、まあ、バーベキューの鉄板だと、下からこう火を燃やしたりするという状況ですね。それからあとは、板のその CN の境界での温度分布というのが、この GXI という関数になる。この GXI の境界条件になるんです。以上の設定で、その問題を数値解放で解きます。ということで、数値解放もいろいろあるんですが、今日は差分法という方法を説明します。で、差分法というのは、まず今ですね、簡単のために、この鉄板をですね、正方形としまして、で、辺の長さを1と置きました。で、まあ、ここら辺がその板の、外周なんですけれども、で、その、先ほども述べましたように、この温度分布 UXY っていうのを関数の形で求めることはできませんから、今回はとりあえず、この板を何分割か分割します、縦横に。で、こういう赤い点状で、それぞれの点上で温度が何度という数値を求めることにします。ですので今回はこの赤い Q 点だけの温度を求めるということです。で、それからもう一つこの黄色い点は何かというと、この黄色い点はその境界条件にあたるもので、実はこの黄色い点はでは全部12点ありますけれども、この12点ではそれぞれ温度は何度に保つということをあらかじめ設定しておきます。ですので、この黄色い点で温度は何度ということを設定して、この赤い点で、それぞれの点で温度は何度になるかということをこれから求めましょうというものです。これが差分法の感じです。で、次にやることは、我々が解くのはその微分方程式ですから、微分が出てきました。その微分動関数を近似するという操作を受けています。これを差分と言います。差分の仕方もいろいろありますが、今回はその中心差分と呼ばれるものを使います。そうしますと、この式なんですけれども、どういうことを言っているかというと、まあ、例えば、この U の1、3という地点での、その X に関する2回の、変動関数ですかね、微係数を求めようと思ったら、この、ここと、左側の黄色い点の中間での、1回微分の値と、それから、ここですね、隣の赤との中間地点の、1回微分の値の差を計算しました。それをこの距離で割ると。ですので、本来の微分ですと、この H を、H というのはこの幅なんですが、この幅をどんどん0に近づけていくんですが、差分では、これ H をある有限、小さな有限の値に止めて、でそこでの、関数の差を計算して、でこれを同関数の値で近似見出すというのが、差分です。でそうしますと、ここでさらに、1回微分の近似値を計算しなければなりませんから、それぞれ、例えばここですと、ここですかね、この、1回微分というのは、この両側の赤い点と、その温度の差、を
このマス目の距離で割ったあたり、こんな形になります。とこのように同じように差分を代入していきます。そうしますと、この、まあ、x に関するその2回の関数ですね、微分の値というのは、こういうもので禁じされるということが気になります。さらにこの u のなんとかっていうのは、その先ほどの赤い各点でのその温度の値ですね。で、y に積も同様に差分を計算して、こう分かる。まあ、ちょっと今日は雰囲気だけで結構ですね。で、最終的にその方式に、それぞれ値における微分方程式の差分による近似的にはこういう形の式になります。でこれはU の IJ に関する一次方程式になりまして、でこの方式点、赤い点は全部で9点ありましたから、この9点に関してこういう方程式を求めますと、連立一次方程式が得られます。で、その連立一次方程式というのは、まあ、多分皆さんこれから線形代数で勉強すると思いますが、AU イコール B という形になって、で、解くべき点数はこの U ですね、ベクトル U で、これはその、硬い方式点の、まあ、温度を表す点数で、定形数行列 A というもので、右辺の B がこんなベクトルという形になって、最終的に、まあ、この連立一次方程式を解くことによって、この、値点それぞれの点の温度が計算できるというのがこの、差分法による数値解法です。で、まあ以上がその例題で示しました数値解法なんですけれども、実際の数値予報は、まあ大体次のようなステップで行います。まず最初の数字モデルの構成で、でこれは、今の例題で、その以下の温度分布を求めて得る問題を、まあ、今はその楕円型の平均分布形式で表しました。で実際の数値予報では、これはもっともっと複雑な方程式が何個も出てきますけれども、そういう方程式を導くことを、まあ、数字モデルで考えていきます。でそうしますと、次はその問題を差分化する。今のような方法であったり、あるいは別の方法もいろいろありますけれども、本質的にはその連続な関数では問題は解けませんから、問題を差分化するというステップが必要になります。で、今度は直帰値の設定ですね。これが結構重要なんですけれども、これは観測などからその適切な直帰値を設定しまして、最後に計算したというステップの進行です。で、その、計算が実は、難しいというのが、この数値予報における大きな問題です。今その、今日は非常に簡単な温度分布を求めましたけれども、それだけでも、その、平均の9つの検出方程式を解きました。で、これが、数値予報になるとどうなるかというと、地球全体を、例えば半径、縦横何キロっていう、その長方形、正方形のマス目で区切ったり、それだけでも、一体マス目の数がいくつになるか。でその上に、今度は気象予報、数値予報では高高さという3次元の要素が出てくるわけですね。そうすると例えば地表から、高度何千メートルまでを何メートルおきにまた区切る。そうするとそれだけその点の数がどんどん増えていく。でそこで、連立に方程式を解くわけです。そうするとどれだけ大きな問題かっていうのはちょっと想像がつかないんですけども。で、しかも、それをですね、予報時間に合わせて何回も解きます。例えば、まあ、6時間先、もしくは24時間先、長期予報先だったと、もっと1週間先とか1ヶ月先とか3ヶ月先とか。でそれだけたくさんの問題を解くには、その我々が今使っているパソコンの能力をはるかに上回るような、その超高性能計算できる能力や機器が必要になります。でこう気象庁にこうスーパーコンピューターが導入されたというニュースなんかは、まあ、こういう事情があるんです。でこういうその計算力ですね、計算を、まあ、ハイパフォーマンスコンピューティングというふうに呼んでいて、まあ、最近ではその科学、サイエンスのいろいろな分野で、そのハイパフォーマンスコンピューティングを使って新しい問題にチャレンジするような人が注目されています。で、実は
筑波大学はこのハイパフォーマンスコンピューティングの分野で世界の大学をリードする成果を次々と上げてきました。といっても僕が上げたわけではなくて、まあ、もっと偉い先生方が上げてきたんですけれども、まあ、一応皆さん筑波大学ですからこういったこともちょっと知ってもいてもいいんじゃないかと思いますので紹介したいと思います。今までの中で、まあ、一番といってよりもそのまあ、功績があったものはその CDFAX と呼ばれるスーパーコンピューターです。でこれは3月までこの筑波大学の学長を務められた岩崎先生らが中心になって進められたプロジェクトで、この理論物理学の計算を主目的に構築されました。で、これが作られた1996年の11月に、世界のスーパーコンピュータートップ500というその上位500人のランキングがあるんですが、そこで第1位になりました。で実はその大学主導で作ったスーパーコンピューターでこのトップ500のリストで第1位になるというのはほとんど例がないので、非常にその重要な成果であると言えます。ちなみに余談なんですけど、僕は CDMAX 自体は見たことはないんですが、この計算機室に入ったことはあります。で入っていて、すごかったのが、この写真で見られるようにその空調ですね、冷房があるんですけれども、その冷房の音がものすごくて、大体どのくらいするかというと1メートル離れると普通の声では会話が聞こえません。その場合今のスーパーコンピューターというのは熱を冷やす必要があるということですね。で、ちなみにそのセンターの人に話したところ、そのスーパーコンピューターを動かすのとそれから冷やすための電気代というのが1日30万かかるという話を聞きました。多分嘘ではないと思うんですけれども、非常に驚きました。でそれからあともう一つ、これは現在筑波大学で動いているコンピューターで T2K と呼ばれるものです。でこれは T2K オープンスーパーコンピューターというプロジェクトで、実はその筑波大と東大と京大でその、まあ、使用の基本部分を共通化したということで、この、まあ、筑波と東大の T2 つと京大の K を取って T2K という名前が付けられています。で、まあ、このコンピューターは、まあ、去年から動き始めましたけれども、去年の11月は今のところ最新の国際関連リストで第32で、国内第3位で、これは、東大と東工大に次いで第3位ということで、日本国内全てのスーパーコンピューターで第3位というものです。ということで、もしかすると皆さんの中にも、まあ、こういうものを使うチャンスがある人がいるかもしれませんけど、筑波大学はそういう意味では非常に恵まれた環境にあると思いますので、チャンスがあったらぜひチャレンジしてもらえたらなというふうに思います。ということで、ちょっと、まあ、気象予報の話をこのぐらいにしまして、次に暗号の話に入りたいと思います。で暗号の用途は、2つあります。で1つは取得と言いまして、これはまず他人に知られずに情報を送ると。それからもう一つは認証で、これは情報が正しいことを確認すると、これは何もその情報というのはただのメッセージではなくて、例えば、江戸時代ですね、忠臣蔵という話があります。和光浪士が吉良上野介の家に押し入る時ですね、皆さんも知っている人多いかと思いますが、山川というこう言い合いをしたわけですね。そのどっか潜んでいてこう敵か味方が区別するために、こっちが山と言ったら相手は川と。でこれもその相手が味方であるということの立派な認証をする一つの手段でありまして、まあ、言ってみれば暗号の一つということができます。で、今日これを取り上げたのは、実は皆さんほぼ毎日この暗号の技術を使っているということを知ってもらうためです。この画面なんですが、皆さんご存知でしょうか。多分、履修申請をした人は
ご存知だと思うんですが、あの学部システムのツインズのタブです。で、ツインズにアクセスするときにアドレスを打ち込んだと言いますけれども、HTTPS という、普段は HTTP なんですが、ここで S というのがついています。さあ、この S がつくと、この暗号化された通信を行います。でこれはあの SSL と、セキュアソケットレイヤーと呼ばれている技術です。で、この SSL の目的は2つありまして、1つは、まあ、一言。つまり、これは皆さんよくわかると思いますが、まあ、例えば、皆さんがどんな科目を履修申請したかとか、それから皆さんにどんな成績がついているかというのを、あの他の人に知られないようにこう通信を行うことができる。で、もう一つ、あまりこう認識されていないんですけど、重要なこの機能が認証です。これは、どういうことかというと、その今自分が使っているツインズのシステムが本物であるかどうかという、本物であるということをあの保証するものです。皆さんのフィッシング詐欺というのを最近耳にしていると思いますが、まあ、フィッシング詐欺はどういうことであるかというと、基本的に、例えばその銀行のオンラインバンキングとか、あるいはネットオークションに似せた悪意のあるサイトを作るわけです。でそこへ利用者を騙して誘導して、パスワードなどを取って、その上でそのお金を不正に取ったりとかいう犯罪のことです。ですので、その自分が接続しているサーバーが、あのシステムが本物かどうかということをちゃんと保証するのは非常に重要になります。でこの、ウェブの SSL という技術を使いますと、このまあ、自分が接続しているツインズのシステムが本物のシステムだということがちゃんと保証されるようになります。ということで、皆さんも毎日かどうかありません。ほぼ毎日使っているんで。で暗号 その歴史なんですけれども、まあ、あの人類の歴史はほとんどそのまま暗号の歴史になるんじゃないかという見方ができまして、あとはまあもう一つは、そしては情報があるところに暗号があるとも言えます。でちょっとまあ、少し歴史的に代表的な暗号を紹介したいと思います。一つは、シーバー暗号と呼ばれるものです。これはあのローマ帝国のカエサルですね。皆さん、まあ、世界史取ってると思うんで、まあ、世界史の履修問題なんかありましたら、世界史取ってると思うんで名前は知ってると思いますが、このカエサル、A モデルシーザーが使っていたと言われる単語なんですけれども、これはあの要は例えば元の文章が A だったらば、暗号文がそれを3つずらして D にする。B は3つずらして D にする。そういった形でこう文字をずらして、その元の文が容易に分からないようにするという暗号です。まあ、これは非常に分かりやすいですね。でそれからあと、20世紀のでよく、まあ、知られるようになった暗号としてですね、エニグマ暗号機というのがあります。これはあの第二次世界大戦中にかけてそのナチスドイツが使っていた暗号機でして、でまあこういう形、木の箱に入ったタイプライターのような形をしています。でこの一番上のところにダイヤルがあって、ここで暗号の作り方をこう設定しています。そしてここに、まあ、キーボードがあって、その送りたいメッセージのアルファベットをポチッと押すと、ここにですね、やっぱりアルファベットの書いたランプがありまして、暗号化された文字のランプがピカッとつくようになります。それで暗号化された文字を写し取って、相手に、電信ですね、通信する。で、受け取った相手もまた逆の方法で暗号文をのアルファベットを押すと、また今度は元の文のアルファベットをピカッと使って、それ であの元のメッセージを読み取るという方式です。で、実は、第二次世界大戦の、まあ、前半でこの特にイギリスがですね、このドイツの潜水艦 U ボート潜水艦の攻撃に悩まされました。このドイツはこのエニグマ暗号機を使ってこのイギリスに知られないようにこのイギリスの輸送船を片っ端から攻撃したので、イギリスは非常に窮地に立たれました。でそこで政府はどうしたかというと、そのアラン・チューリングという数学者がいます。もう一つはそのコンピューターの基礎的な理論を作る
上で大きな役割があるんですけれども、このチューリングの率いる機密のグループが結成されまして、で彼らがその、まあ、数学的な理論を駆使して、ついにこのエニグマ暗号の解読に成功します。そして、それをきっかけに、そのまあ、イギリスはそのドイツ軍の暗号を全部解読するようになりまして、で輸送船の攻撃を逃れるようになったということで、その、まあ、ドイツへの反撃の手がかりになったと言われています。まあ、こういう、エニグマ暗号というのもあります。さて、ここでその暗号化にあたって、そのいろいろな言葉ですとか、それから鍵に関する知識が必要になりますので、ちょっと説明しておきます。今ですね、ここにいる太郎さんから、右側にいる花子さんで、なんかメッセージを送ることにします。ちなみに、英語で書かれた暗号の教科書なんかですと、必ず男の人はボブさんで、女の人はアリスさんになっていて、どうも、彼女では、その、ボブさんというのは日本でいう太郎さんが出てきたので、花子さんが、アリスさんは花子さんというのは、まあ、それはいいですけども。で、まずその、太郎さんが、送ろうと思って作った文のことを平文と言います。で、この平文から、その暗号文を作るわけですが、この平文から暗号文を作る操作を暗号化と言います。で逆に、暗号文を受け取った花子さんが、暗号文から元の平文を作ることを複合と言います。でこれに対して、その誰か盗聴者が暗号文を無理やり、暗号文から無理やりその元の文を読み取ろうとする行為を解読と言います。それからあと、暗号化と複合にはそれぞれ鍵と呼ばれるものが必要になります。例えば、先ほど説明しましたそのシーザー暗号で、先ほどの話では、そのアルファベットを3文字ずらすというルールがありますけれども、これを例えば4文字ずらすとか、5文字ずらすとかっていうルールを変えると、出来上がる暗号も違ってくるわけですね。でそういう暗号の作り方のルールのことを鍵と言います。で同じように、その複合の時のルールというのも複合鍵というふうに言います。で、これまでその人類、暗号の歴史上ですね、ほとんど全ての暗号は共有鍵暗号と呼ばれるもので、これは暗号化と複合の鍵が、まあ、同じものを使っていました。で、この時にその問題というのはですね、鍵をどうやって安全に渡すかというのが問題になります。仮に、これその今ですね、その太郎さんと花子さんが共有している鍵が、その盗聴したいと思っている第三者に鍵が漏れますと、その時点で この暗号は使い物からなってしまいますので、本当に必要な人の間で、鍵をどうやって安全に受け渡すかというのは、共有鍵暗号の大きな悩みの答えでした。でところが、1976年に公開鍵暗号と呼ばれる新しいアイデアが、発表されました。これはディフィーとヘルマンという2人の人によって発表された概念ですけれども、1つの暗号について2つの鍵の手を用意するというものです。でそのうち1つは、自分だけが知っている秘密の鍵、秘密鍵といいまして、もう1つを広く世界に公開する。公開鍵というものです。で、それはどのように使うかといいますと、まず、その、太郎さんが花子さんに、暗号、安全にメッセージを送る場合なんですが、これは花子さんはまず、自分の秘密鍵をそのところにしまっておく。で、それとともに、花子さんは自分の公開鍵を太郎さんに渡します。で、これで暗号化しないと言って渡します。で、太郎さんはこれを使って、花子さんに送りたいメッセージを暗号化します。で花子さんが、それに届いてきた暗号文を自分だけが持っている秘密鍵で解読するというものです。でこのようにしますと、公開鍵は、ちなみにこの場合はですね、その公開鍵で暗号化された暗号文というのは、公開鍵を使っては複合できないという性質がありますので、そうすると、花子さんは安心して公開鍵を
こうばらまくといいますか、まあ、太郎さんに渡すということが可能になります。で、実はこの公開書き暗号は逆方向にも有効なことが分かります。ちょっと説明しましょう。今度は花子さんが自分の秘密鍵で暗号化する。でそれを今度は太郎さんが、花子さんの公開書き暗号を使って符号するというやり方です。で、これだとそのせっかく花子さんが暗号化したものが誰でも符号できるじゃないかと思う人がいるでしょう。ところがちょっとこれは見方を変えますと、次のようなことがあります。皆さんですね、そのいろいろな例えば手続き、例えば入試の時に願書を送ったりとかしたことがあると思いますけれども、その際にその願書を書いたのが皆さん本人だということをどのようにして証明したか、ちょっと思い出しましょう。紙の場合ですと大抵ハンコをしたり、あるいはその自動車の場合で実印とかですね、そういうのをしてその書類を作った人は本人で間違いないということを証明しているわけなんですけれども、これがデジタルな文書になりますと完全に同一のコピーを簡単に作ることができます。もしくはちょっと改ざんしても見かけ上は分からないという問題があります。そこで、花子さんは例えば自分のメッセージを暗号化する。で暗号化した暗号というのがもし改ざんされたりするとこの花子さんの公開書は正しく符号ができなくなります。こうすることでその花子さんが送った伝文がですね、暗号文ですね、情報が改ざんされていないということが証明できるという、その認証を暗号の認証にあたる技術が達成できます。で実は最近ですね、まあ、国とかそれから市町村なんかのいろいろな手続きがだんだん電子化されていますけれども、これ電子化する場合にその申請書がですね、本人がちゃんと書いたものでしかも改ざんされていないということを証明することが非常に重要なことに、法律的に重要なことになっていまして、でこういう公開鍵穴を使った技術というのはこれから多分皆さんも使う、常に使うときが来ると思います。でその公開鍵暗号なんですけれども、先ほどのディビッド・ヘルマンは、実は公開鍵暗号を具体的なものを作ることができなかったんですが、その翌年にこのリベストとシャミリーとエイデルマンという3人の人によってこの RSA 公開鍵暗号と呼ばれる最初の実用的な公開鍵暗号が発表されました。公表されました。公表されましたというのは実はこれよりも前にイギリスの情報機関、イギリス情報機関というと皆さん思い浮かぶ、僕は思い浮かぶのはジェームズ・ボンドですけれども、まあそれとしてイギリス情報機関でもっと前にこの間は考えられていたんですけれども、情報機関という性格上それは秘密にされましたので、公表されたのはこの3人が最初です。でこの3人は、この法則でそのアメリカの計算機学会のチューリング賞と言われる、まあ、ノーベル賞ですか、それから数学のフィールズ賞に匹敵するような賞をもらっています。ということで、今日の後半はこの RSA 公開鍵暗号を、まあ、使ってみようと思います。でまず単純なんですけれども、まずは通信に使う文字とのを使います。今回使う文字は、アルファベットの大文字26文字プラス、まあ、空白ですね、スペースを込めた27文字を使うことにします。でこれに対してその符号というのを決めるんですけれども、これは文字と1対1に対応する、まあ、数ですね。だから A を1と置いて B を2と置いて、で同じように Z を26と置いて、まあ、空白の文字を27と置くというふうに決めておきます。で次に、3つの数 P と Q と N というのを決めます。 P と Q は素数から選びます。それから N はその P と Q の積 で N がその符号の最大値を上回るようにします。先ほどは、符号の最大値は空白に対応する27ですから、その N が27より大きくなるように P と Q を決めます。まあ、今回の例では Q を3と置いて Q を11と置きますと N は33になって
まあ、全ての符号よりも大きいということになります。で次にちょっといろいろ出てきますけれども、ラージウという値、数を決めます。これはあの P マイナス1と Q マイナス1の最小公倍数で、今 P と Q は3と11ですから、2と10の最小公倍数のところは10になります。でちょっとまだ続くんですけれども、今度はスモール E という数を決めます。これはあのラージ L と互いにとって、かつラージ L よりも小さい正の数で、今ラージ L は先ほど10と決めましたから、まあ、E を3としましょうというわけです。で、これが最後ですが、最後に D という数を決めます。これは、こういう式なんですけれども、こういう意味は何かというと、この E が3ですけれども、3×D を10で割って、余りが1になるような数を D と決めます。で実は、こういう数は存在するのかという問題なんですけれども、3と10は互いにそうなので、今日は詳しい議論を省略しますが、こういう数は存在します。仮に D を7と置いて D を2と置きましょう。そうすると、A は3、4、21で D を2と置くと、まあ、20プラス1で21ということになって存在することが分かりますので、まあ、D を7と置きます。で以上から秘密鍵と公開鍵を次のように決めます。秘密鍵は N と D のペア、今は33と7という数のペアにします。それから公開鍵は N と E のペア、これは33と3のペアというふうにします。で実際の通信をしていきます。太郎さんから香奈子さんにつくばというあの文字列を送っています。まあ本当はあのこういうシチュエーションですから、例えばあのデートの場所とか時間とか遅れればあのよりロマンチックかもしれませんけれども、まあ、今日はちょっと時間がないので勘弁しています。でまずやることはですね、久保田さんが太郎さんに自分の公開鍵を教えるわけです。まあこの場合今回はその33と3だよというふうに太郎さんに教えます。でそしたら太郎さんはこの花子さんの公開鍵を使って番号を通します。まず例を取って説明しますけれども、まず、文字を符号に直します。これを符号化と言います。例えば、先ほどの表でありますように T という文字が20という数に置き換えます。でそれから今度は、花子さんの公開鍵 N と E に対してこの符号を、まあ、E 以上して N で割った余りを求めます。今 E が3でしたから、この20を3乗すると8000と、N は33でしたから、8033で割った余りが14になります。で、この最後に計算した数ですね、この14を文字に直します。この場合は N になります。で、これで最終的に暗号化されます。で、今その、太郎さんの送りたい文字ですが、こういう文字でしたから、それぞれについて、まずこの文字を符号に直すと。でそれぞれの数を参乗する。で参乗したところで33で割った余りを求める。でそれを元の、対応する文字に戻すということで暗号文がこのようですね。でこの2文字目の28というのは、あの実は先ほど符号を決めた時に、符号の28に対応する文字がありませんでしたので、27までしかいないですね。まあ、28はとりあえずそのままにしておく。で見ていただくと、実は、平文と暗号文を比べると、あまり暗号化されてないじゃないですか。例えば、ここの U と K と U は一緒だし、A も一緒だし、なんかあまり意味がないんじゃないかと、こう疑問を持たれる人いるでしょう。実はその通りで、今のこのやり方では、ちょっと工夫が足りないので、あまりその暗号化がうまくいっていません。暗号化をもっとより適切に行うためには、もっといろいろな工夫が必要なんですけれども、今日のところは本当に基本的な部分だけ解説になりますので、今日のところはご勘弁いただいて、まあ、もっと、よりより暗号を考える人は皆さんちょっとその参考文献を見て勉強していただければと思います。で、今度はその太郎さんからの暗号文を受け取った花子さんの複合の式です。まず、文字を符号に直します。
これは行間ですけれども、まあ、先ほど N というのも若干これを重要になります。で次が、自分の秘密点に対して、符号を D 乗しているんであったら何をするか。秘密点の D は7でしたから、この前14の7乗を取りますけど、こういうちょっと大きい数になりますが、これを、この33で割った乗与は余りが20なんです。で、この20をまた元の文字に戻すということで複合が行われます。そうしますと、この太郎さんから受け取った暗号文に対して、それぞれを符号に直す。で、それぞれを7乗する。ちょっと大きかったですけども。で、33で割った余りを求めて、最後にそれぞれを元の文字に戻すと、ちゃんとその太郎さんのグルーローとしたつくばというところが出られます。で、まあ、このように、まあ、キラ文に対して暗号文がこういう形になって、符号文がなっているのを、キラ文が選ぶということになります。で、このやり方がなぜ正しく動くのかというのは、多分、皆さん関心があると思いますけれども、ちょっと、触りを説明しますが、この M というのは、キラ文のある文字に対して符号としましょう。でそれから、このラージーというのは、この M に対する暗号文の符号とすると、E というのは、この N をスモール以上して、N で割った余りというふうに表されます。で、今度は花子さんの方で、この暗号文の符号 E を複合したものを F としますと、F というのは、先ほどもやりましたように、暗号下にも D ですね。で、E を D 乗して、N で割った余りです。あ、すみません、ちょっと言い忘れましたけれども、何乗というのはちょっと今ここでは、その右肩に書くのが難しいので、コンピューターでよくやる形なんですけれども、ハットをつけて D と書いてで、この D の D 乗というふうに表していますので、ご了承ください。で、実はこの E というのは先ほど、暗号化の時にやりましたけど、これはその元の M ですね。元の平文の符号の M を D 乗したものだということで、実はこの F というのは、F というのは花子さんが符号した符号というのは、太郎さんが、作った平文の符号 M を ED 乗したものを N で割った乗与余りに等しいになるということが分かります。で、ここで実は、N と E と D の選び方から次のことがあります。この太郎さんの符号ですね、M を ED 乗したものを N で割った余りが、その平分の元の平分の M 自身に等しくなるという性質が、言えて、それはそうなるようにこの N と D、E と D で、ね、ちゃんと選べばこういう性質が成り立つ。こういう基盤の上にこの RSA 公開組み合わせが成り立っています。で、肝心なのはじゃこれはなぜかということなんですが、残念ながらちょっと今日はそこまで説明する時間はありませんので、この興味のある人はその参考の文章のことを見てください。で、一つ話しておりますと、この今説明した RSA 公開管理暗号というのは、皆さんのウェブで使っている SSL の暗号化でも一部で使われていますので、これからシーンズを使う際には、こう、あ、今日も RSA を使って、あ、今日も RSA を使って、と思い出してもらえればいいんじゃないかというふうに思います。さて、ここまでで、皆さんから多分こういう疑問を持っている人がいるかもしれませんけれども、なので今日の話って本当に計算機の話だ、解析や台数の話じゃないかと思う人もいるかもしれませんが、実はそうなんです。計算機数学のいろいろな問題というのは、実はいろいろな分野の数学の理論を使って、こう問題を解いているというものがたくさんあります。例えば、これは今日見せるのはこの一例ですけれども、その台数を使ってもらうとして、今、何か暗号ですとか、それから解析薬を使うものとしては、今日は何かシミュレーションですとかというのもあります。このように、その計算機数学というのは、いろいろな数学をベースに計算機を使って、新しい問題にチャレンジする分野であるというふうに僕は
見ています。ですので、この計算基礎学をこの勉強したり研究したりする上では、この数学の性能が非常に重要になります。数学類の皆さんは、その3年の3学期から卒業予備研究と、それから4年の卒業研究と、各専門分野の勉強をされると思いますけれども、計算基礎学を選択した動機として、ちらほらたまに聞かれるのが、他の数学はちょっといけてなかったけど、まあ、計算機はなんとかなるかなというのを聞くことがありますが、そういうつもりで計算基礎学に来ると、痛い目を見る可能性が大きいですので、計算基礎学を志そうという人は、これから1年、2年、3年の数学の授業もしっかりと勉強していってほしいと思います。で、まあ、そろそろ時間が最後なんですけれども、先ほどの母乳学という話にちょっと戻って、皆さんもしかするとこれからその大学で勉強している中で、あれこんなはずじゃなかったと、勉強してこんなはずなかったと、なんか、まあ、母乳学じゃなかったなというふうに思う時は来るかもしれない。で一応その、まあ、勉強の面で母乳学にならないための、まあ、僕なりのアドバイスを一言申し上げたいと思います。ちょっとこれ紙に例えるということで、実は、まあ、この仕事をしていますと国際大学で実績に、まあ、外国に行ったりしますので、まあ、ちょっとその写真を載せていますが、これは、まあ、4年前に国際大学に行った時にカルテの新聞に応募して写真ですけれども、で、まあ、ちょっと先に写真の解説をしますと、大体こう皆さんパルテノン神殿の写真とかっていうのはさっきみたいに正面から撮ったものはほとんどでしたけれども、実は裏側はこんな感じになっています。先ほどの正面は実は一番この奥の部分でして、皆さんあまり普段見ることない裏側っていうのはこのような感じでまだまだ記念工事がついているのを僕も見て驚きました。で、まあ、それはいいとして、僕が言いたいのは、その皆さんの高校までの数学の授業、もしくはその学問というのは、言うならばその外部ツアーに伝えられるかなというふうに思います。まあ、授業イコール、まあ、先生がほとんどまずガイドになって、で、目的地まで連れて行っている。で、例えば飛行機、電車、バスっていうのも全部手配してもらって、それに乗って、こう持ってきてしまって、こう、いろいろ見るわけですね。で、そこでこう、見るものに関しても解説が管理されていると。で、ついでに言うならば、お土産の手配もちゃんとやってもらえるというような感じ、雰囲気じゃないかと思います。で、ちょっと、まあ、写真にどうしても目が向きますから、先に説明させてもらいますけれども、これはそのギリシャに行ったときに、たまたま、まあ、ちょっとその時一人でいて、自分の誕生日だったので、一人で乾杯してましたという写真なんですけれども、まあ、ちょっとこの時は、ちょうど娘が生まれそうな時で、なるべく出産に間に合うように、日程を一日切り上げて、他の人に早く帰ってきました。で、アテネに戻って、まあ、当然一人ですから、裏通りの、まあ、いわばファビエスみたいなところで、ちょっと、ビールを頼んで、お誕生日おめでとうってツールやってましたけれども、ちなみにこれ、このビール、アムステルって言って、銀河ではすごく一般的らしいですが、キリンのラガーみたいな感じで、味もキリンのラガーみたいな感じです。まあ、そういう、旅に出るといろいろ楽しみがあります。で、そういうのは、その大学からの、その数学、もしくは学問というのは、その個人旅行に当たるではないというふうに思います。授業というのは、そのいわば旅のガイドブックですね。多分皆さんこれから将来、その旅に出かけることはいろいろ話すと思いますけれども、その時にその例えば地球の歩き方とかいろいろ本を見る機会もあるかもしれません。まあ、そういったガイドブックを、まあ、先生はちゃんと読んで説明してくれるわけです。しかし、自分で旅行に行こうと思うと、例えばガイドブックの内容にしても、人から聞いただけでは不十分だということですぐ聞き出すと思います。きっと皆さんこれから旅行の計画される際には、自分でガイドブックをちゃんと読んで、内容を頭に入れた上で旅行の計画を立てて、
で、飛行機のチケットやバスのチケットなんかも多分自分で取って、で自分でこういろいろ調べてから、調べながらこうで現地のものもどんなものがあるかとかっていうのを調べながら歩いていく、そういう感じでですね、まあ個人旅行でやるんですけれども、実はその大学での勉強の仕方もそれに似てるんじゃないかなというふうに思います。ですので、だから講義を聞いただけでまあわからないと思っても、多分それは個人旅行では当たり前の話で、なんか自分でこう読んで理解しないと自分で計画を立てて その場所まで行くことはできないというふうに僕は思いますので、まあ、ちょっと参考にしてもらえればなというふうに思います。というわけで一応、まあ、この皆さんのご入学が誤りじゃないことを祈るとともにですね、まあ、皆さんのこれからの大学の生活が、まあ、良い旅になりますことを祈って、今日のお話を終わります。お前です。